かりのべっぴんボイスレッスン。今回は歌い出しがわからないときはです。レッスンをしていると歌い出しのタイミングがずれる、歌い出しの音が合わない方がいらっしゃいます。その原因は何だと思いますか？原因はイントロを聞いていないことです。イントロは曲の雰囲気、リズム、そして出だしの音程を教えてくれています。イントロをしっかり聞くということはイントロを歌えるようにするということです。イントロが歌えれば出だしがしっかり入れるようになります。イントロをしっかり聞くことで歌い出す準備ができます。歌い出してからは伴奏もしっかり聞いてください。それについては別の動画をアップしてあります。そちらもチェックしてみてくださいね。広瀬まりのべっぴんボイス。